こんにちは、加藤です。今日はめちゃめちゃ天気いいので海に来てみました。日本海なんですけれども、今日は海のねどこかをスケッチしてみたいと思います。どのポイントがいいかちょっとね散策してみましょう。海と言いつつも日差しが強いせいで影が強くできてるんですよね。崖というかね、この感じ面白いなと思うんだけど、ちょっとこの上見てみましょうね。この風でできた砂の模様っていうか風紋も面白いですけどね。こういうのも面白いですね。こういうのなんか岸田流星の切通しみたいな強い影ができている、こういった風景もね面白いですよね。もうちょっと上登ってみましょう。お、完全に松林だこれも面白いですね全部松林ですね。あの辺りに道路が走ってるんですけど、完全に隠れて見えないですね。で向こうにね佐渡がちょっと見えてる。この辺りにうっすらとね、こっちか佐渡島が見えてるんですけど、いやめちゃめちゃいい天気ですね今日はね。こんな風景で、さてどこをね絵にしてみようか。これ結構面白いけどね、今日ここにしてみましょうか。海に来てこの崖を描くというね、この辺りこうなんか道がつながってそのね、ここ面白いなと思うんで、ここを描いてみましょうね。今日はねスケッチブックをちょっと変えてみました。紙が薄くて非常に描きにくかったので、今日はこれです。丸版スケッチブック S131 というサイズは A4 で一緒なんですけれども、俗に言う映画用紙です。M 画用紙の1個下のグレードというか薄いタイプですね。これでいってみたいと思います。はい、こんな感じでいきましょう。そして、鉛筆もね今日は、これ結構ね色が出ないっていうのがね、書きにくいんですよね、はっきり言って。おけいこ三角鉛筆 6B、 ここまで何回か使ってきたんですけれども、今日はちょっと持ち替えてユニの 5B 先尖らしてきました。これと練りゴム、この辺りで描いていこうと思います。はい、この辺ですね。この崖の感じ、これを描いてみたいと思います。今日差しはちょうど正面からですね、逆光気味ですね。向こうからこっちへ向かって日が差している感じです。はい、ちょうどね今太陽が斜めから当たってるんで見えますかね。これが映画用紙の紙の目の凸凹です。このくらい、こうやって斜めから光を当てるとね、この目の感じが見えると思うんですけど、 M 画用紙に比べるとすごく弱い凸凹目になってます。これでいってみましょう。こんな感じで入るかな。さあどこをどう絵にしていきましょう。ここのねこの影が面白いんですよね。この強い日差しでできるコントラストの強い崖の影ですね。こんな感じ。ここがその影の中の形ですね。相当暗い濃い、夏特有の強い日差しになってます。でこの時やっぱりね僕気にするのは光と影の境目なんですよね。光と影の境目、このコントラストの強いところをしっかりと形取ってあげると結構リアリティ出るので、この境界線を克明に描写します。描写するというか形を捉えていきます。
この白い形、塗り残した形がね、光の当たってる上側ですね。上側で、あとこれ陰と陽もここが陰で、ここがA なんです。陰影、陰陽を分けた後で陰影も分けていきます。で、影の中って結構ねテクスチャー潰れて見えるんで、質感ってあんまり感じられないんですよね。なので、影の中は描写はそんなしない、それよりも潰した感じで結構潰していっちゃいます。一応この辺ブッシュというか、なんか枯れた何の葉っぱか草かわかんないけど、ちょっと木の枯れたのが出てるんですね。一応ここがメイン、ここが今回のスケッチの主役になる部分です。やっぱりね、これ鉛筆 5B なんだけど、これまで使っていた 6B 三角鉛筆に比べると断然黒色綺麗に出ますね。やっぱり書いててね気持ちいいというか、書きたくなる鉛筆というかね、ここまで色の差というか書き心地の差があるとはねちょっとあんまり思ってなかったんですけど、これはやっぱり画材は選ぶべきですね。書き心地っていうか、本人書いてて気分いい道具っていうのは何物にも代え難いっていうかね、それだけで断然作業効率というか、やっぱ線走りますよね、乗りますよね。そんな風に道具はやっぱり安いので始めるの大事なんですけれども、そのうちいろんなものを使ってみると、こんなに書きやすかったのかってね気づいたら、そんな大した、この鉛筆でもね1本80円ですから、80円100均よりも安いですから、三角鉛筆使っててどうも不満があるという人はね、ユニの 6B もしくは 5B あたりに持ち替えてみるのもいいのではないでしょうか。これはね多分偽アカシアのような丸い葉っぱがいっぱいついてる、そういう風になびいててね結構弾く感じですけど、こっち側に影できてますね。これ影です。手前にできている影、床に映る、床というか砂地に映る影です。でここまでが崖のような感じで、手前のちょっとしたブッシュがあって、でここから向こうへなんか道のようにですね、崖の向こうへ向けて、これ風紋というか風によってできた砂の門です。砂の門なんて言うんですかね、呼び方よくわかんないけど、ここまでがその強い影です。崖のようになっている影。あまりタッチ見せないようにねしっかり塗りつぶします。がっつり塗りつぶします。だいたい感じてきました。ここが上の面ですね。上の面、崖の側面から上の面、これも崖の側面、ここが上の面。上の面は結構生えてますね。この草というかブッシュがね相当生えてます。何種類かの木というか芽ですね。新しい多分偽アカシアの新芽がちっちゃい苗みたいなのがこの辺できている。ここも植物生えてますね。葉っぱがちょっと見えてるかな。葉っぱ少し描いていきましょう。やっぱり風に吹かれながらスケッチするっていうのは気分いいけど、結構日差し強いんで今日私日焼け止め塗ってきてないんですけれども、だいぶ日焼けしそうな、10分くらいなんですけどだいぶ日焼けしそうな予感がしています。
こは風紋ちょっと描いといた方がいい、本当はね。ちょうど鱗模様みたいな、砂にできた鱗模様みたいな感じですね。こういうね、連続してずっとあるものを描くときって、描き始めるときに気持ちの上で大変だなとかね、難しいなってね思わない、淡々と目の前にあるものをただ正直に受け入れていくっていう、この諦めの境地が多分大事なもんですね。諦めた上で描き始めるというか。で時々こうある、これさっき私が歩いた足跡だと思うんですけど、足跡なんかもちょっとこう描いて、この4つ5つ、この辺りがそうですね、足跡なんかもちょっとだけちゃんと描いてあげると面白い。でここがなんか床みたいなちょっとへこんでいて、また向こう側の、今度は向こう側の崖みたいな部分ですね。ここも結構強い暗い影が落ちています。ただ手前のこの強い影に比べて私若干弱めにしています。円形なのでね、少しだけコントラスト弱めに。で中はこれ結構しっかりと塗りつぶします。鉛筆のタッチの向きがわからないくらいまで塗りつぶします。だけど筆圧ちょい弱め、こんな感じでしょうか。でここから向こうのブッシュにつながるけど、向こうのブッシュに関しては結構これシルエットで捉えていきます。弱めの調子をつけながらシルエットで捉えていきます。強い日差しが当たっているんだけど、このくらいの調子でいきます。これが向こう側の崖というか、こういう風に道をね、人がこう歩いていてそんな感じにできてるんですよね。はい、ここら辺ずっと草が生えてます。描きにくいけれどもここシルエットというか終わるところを描いていきます。これが手前のブッシュ、そしてその奥に向こうの木立ちちょっと見えてるんですね。ここちょっと区別して描きます。これ向こうの木立ちです。なるべくフラットに塗りたい。これ向こうの松林ちょっとだけ見えてます。3層構造ですね。ここが中継、風が強い。ここが中継、これが円形ですね。ここは円形。中継が結構ね色が暗いんだけど、こういう時はやっぱ絵の具欲しくなりますね。鉛筆だとラチが開かない。ちょっと寝かしてみましょうか。あ、これいいかもしれない。ちょっと寝かせてこんな感じ。ここはもうちょっと強調しておきたいな。こんな、さてどうでしょう。こんな感じで、ここですね、最初に捉えた一番重要なポイント、手前の崖から手前の木が植わってる、生えてるんですね。生えていて、もうちょっとコントラスト強めで、これが向こうへ行く道、こんな感じの道というかね、なんて言うんでしょうね、こういうのね。でもまあ道みたいなもんですね。こう谷底の道みたいな感じ。そして手前は砂紋、風紋が並んでいて、枯れた草みたいなのがちょっとあったりね。この辺ちょっと石ころが起こってますね。石ころもねちゃんと描くとね、これ影を描くことによってその強い日差しが
夏初夏の強い日差しが表現できる感じなので、これ見逃さない方がいいですよ。リアリティ出ます。さてどうでしょう、今日はこの辺で。こんな感じで